抑え込まれる。前世の時代、術師が総力を挙げて彼に挑み敗れた。僕らは消し去ることができなかった。まごうことなき呪いの王だ。恐ろしく速い。まったく。だからどうという話でもないか。クソ、まただ。乗っ取れない。この虎杖とかいう構造、一体何も。貴様が頭ではないのか。力以外の序列はつまらんな。貴様には借りがあるからな。小僧の体物にしたら真っ先に殺してやる。バカが。あ、いいか、こっちも直してしまった。いまいましい小僧だ。完全に舐めてやがる。ついてこい。そうだ、ほら頑張れ頑張れ。呪霊といえど腕は惜しいか。領域展開。クマミズス、嬉しそうだな。褒めてやろうか。終わったぞ。不愉快だ。変わるのならさっさと変われ。残念だが、奴なら戻らんぞ。そう怯えるな。今は機嫌がいい。少し話そう。しかしまあそれも時間の問題だろう。小僧を人質にするってさらにダメ押しだ。いいぞ、殺す。特に理由はない。せっかく外に出たんだ、広く使おう。面白い。好き。なあ、言ったろ？あっ！広く使おう！なるほど。お前の式神、影を媒体にしているのか。俺は不平等に人を助ける。いいぞ。お前が命を燃やすのはこれからだったわけだ。なるほど、そうか。それなら見せてみろ、伏黒めぐみ。許可なく見上げるな。不愉快だ、小僧。なら置いてこい。見下してやっからよ。直してやった恩を忘れるとはな。その後心臓取っちゃったでしょうが。はぁ、食いしばれ。鼻から足場を引っかかってやった。取った。心の中と言い換えてもいい。つまり俺たちはまだ死んでいない。
まあ生き返るためだしな。なんて言うわけねえだろ。無条件だったら俺の縛りで生き返る。いいぜ、ボコボコに。俺の心臓を直した時みたいに純平を直してくれ。断る。愉快。教授も未来もお前の全てを捧げて俺に寄りすがろうと。何も救えないと。いい、それでいい。俺の魂に触れるか、二度はない。部をわきまえろ、知れ者が。言ったはずだぞ、二度はないと。ノート、どうでもいい。